やばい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 。さっきリゾートの前。おお危ねえ。おおやだねここは。草木リゾートから上に行く道にしました。ここが冠水大丈夫ならいいんですけれども、結構厳しいですね。危ない。坂道だからね、そんなやばくはないと思うんだけれども、この道だけど上で抜けられたかどうだか。この道初めて通るな。よいしょ。観音堂のところはもうやばいですね。あそこを通るとやばい。うわ道が悪い。最悪。通り抜けできるかな。うわ道めっちゃ悪い。道がめっちゃ悪いです。軽トラは4駆モードにしています。うわ坂登るの。わお完全なオフロードだ。おおよっしゃよっしゃ。もう少しでみるみる本舗の近くの道に出ますね。うわーほんとこれは外出ない方がいいわ。怖い。こっちじゃない。道がない。あそこアンテナがあるからな。ここを左に曲がればみるみるに行く道に出るのかな。よっしゃ。ここ左に曲がるとみるみるですね。よかった、なんとか大丈夫です。こっち冠水してなきゃいいんだけどな。うちまで帰れなかったらまずい。大丈夫かな。怖いな。怖いけど行っちゃおう。行きます。よっしゃー。ほんとヒヤヒヤするわ。でもまだこの先あるな。水道のところが怖いな。あそこら辺低いんだよね。この先も、この先これは大丈夫かな。ここは大丈夫だ。ここは大丈夫そうですね。
かりゆち病院の近くですね。ここを上がっていきます。なんとか帰れそうな感じです。切ります。